囲碁ジャッカル。お兄さん、指定校推薦って何ですか？一番有名な推薦形式だ。推薦にもいくつか種類があるんだ。ここから3本の動画に分けて、各推薦形式について解説していくぞ。指定校推薦は、大学の推薦枠をめぐって生徒が争う形式さ。枠の数は高校ごとに決まっているぞ。評定や生活態度などが考慮され、誰が枠を取るか決まるんだ。枠を大学からもらえているわけだから、校内選考を通過した生徒の合格率が高いのが特徴なんだ。通っている高校に自分の行きたい大学の枠があるか、チェックしておこうな。お兄さんとの約束だ。トゥイヤー